行こう行こう。はい、失礼いたします。え？言っちゃうの？はい、告白はバトルなの？空港に向かってますね。うん、すごい楽しみです。そう、もうすぐね、生まれた。9時45分とか、10時45分とか、なんかそこら辺だったの気がする。はい、できます。誕生日プレゼントをいただいちゃいました。え、すごくない？知ってた？もらえるの？知らなかった？こんばんは、かなたです。今日はですね、誕生日というところでね、沖縄に来ております。今回ベティちゃんが全部ね予約してくれて、沖縄旅行にね連れてきてくれてるんですが、連れてきてもらってる旅行で何なんですが、まあ皆さんもねご存知の通り、僕とベティちゃんはまだねお付き合いをしていない状態なんですよね。それがね、なんでかというと、実はそのベティちゃんのタイミングがあって、で僕のね誕生日ぐらいまで待ってほしいというのをね言われてたんですよ。まあついに今日誕生日になったというところで、告白をしようと思います。でもね、まあ僕人生でね、まあ告白というものをちゃんとしたことがないわけですよ。だからまあめちゃくちゃね緊張するっていうのと、あとまあさすがにここまで来て断られるということは、まあ、ないとは思うんだけど、まあ、もしかしたらまだねもうちょっと待ってほしいと言われるかもしれないというのはあるから、いやどううーん、まあまあ大まあねいや告白って緊張するね。皆さんに見守っていただけたら、そして応援していただけたらなと思います。頑張ります。はい。かわいい。こっち好き？ああ、かわいいじゃん。はい、手を上げる、じゃんけん、ほい、はい、何してくれんの？何もない。じゃんけん勝ったから、なんかあるのかな。そういう特典ない。これ作ったことある？何色作ったの？ありましたよ。あっす。いやもうあれよ、お人形さんみたいな、なんだっけ、されるかもみたいな、そやつ人形みたいな、いいのがねできそうなので、明日できるんだよね、完成が直しね、友達になったからもういける？お腹はね、さっきね、おにぎり食べたからね、あんまり空いてないかも。おにぎり言ったよ、今おにぎりって剣士めっちゃ出てるけどね見るかな、僕こっちやからね、似てる。着きました、ホテル。着いたね。やばいね、これ。
すごいね、どっから見つけてた。わあ、すごい。映えてるよ。これプールじゃん。ありがとう。誕生日でこんなホテル来たことないよ。うん、ありがとう。すごい感動してる。いや、もう雨は歓迎の印だから、もうちょっとしたらご飯。今までどうする？危ないよ、危ない危ない危ない。 MV の撮影してカメラマンみたいなことしてるんだ。こうやってあ、そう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 、目引くの気をつけてよ。いいんだよ、そんなそんなネタはいいんだよ。え、なに急なインスタント撮るじゃん。しかも蛇口。あ、僕ね、近くない？え？ご飯行こうか。かわいいね。かわいい。綺麗。うん、すごい素敵、今日も。ニキビできちゃったの？大丈夫？ニキビできちゃったの？かわいい。世界一可愛い。何？変なこと言ってないよ。ありがとう。こんにちは。どうしたんですか？お祝い？お、こんなに大きいものがくれるんですか。今のご時世は大事なものですね。来たよ。おー、すごい。おいしい。美味しかった。ちょっと待って、これ照明のために置いてくれたんじゃないの？ここに来て稲川淳二さんはちょっと望んでなかったよ今。なんで置いたんじゃん。で、階段しないよ今日。おー、誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。あ、すごー、失礼いたします。おめでとうございます。ありがとうございます。はい。わ、花火だ。封すんのこれ。これ封するやつじゃないよ多分。え、違うよね。今ボケたわ。あ、よかった。すごっ。やるな。2度目のバースデーケーキを。いいよ、つけて。いくよ。
わあ。おめでとう。あったせふゆ。自分らしく生きることです。はい。よろしくお願いします。ダディ。ないって言ってたじゃん。いいの？ありがとう。え、重たい。なに？え、かわいい。かわいい。え、ないって思ってたよ。ないって言ってたじゃん。え、なんでないって言ったの？驚かせたかったから。え、開けていい？順番ある？あーやばい、まだある。わあすごー。え、かわいい。え、超かわいい。かわいい。じゃあつけていい？え、めっちゃかわいいじゃん。これね、いつもしてるもんね。え、めっちゃかわいい。超好き。知ってる？めっちゃかわいい。あ、そうなの？めっちゃかわいい。え、俺はもう見ていいですか？ちょっとね、これ見せれないけどね。あの、超もうベティちゃん全部映っちゃったから。いつ作った？そんなこれ作る時間あった？お手紙をしっかり書いていただいてますね。なんか他のページもね、いっぱいメッセージがあったんで、やっぱり、いや、ちょっと読むと、ちょっと涙というものがこぼれそうだから、ちょっとあれだけど、まあね、僕も31歳だからもう。ディア、かなたくん、31歳の誕生日おめでとう。こうやってアルバムを振り返ってみると本当に濃い時間だったなと思います。出会っていなかった31年分をこれから取り戻していきたいなって感じてるし、何よりもこれからあなたの一番の味方でいたいって心の底から思ってる。もう二度とあなたが一人で背負うことがないように、一人で閉じこもる必要がないように、私でよければ見守らせてください。生まれてきてくれて、出会ってくれてありがとう。改めてこれからよろしくお願いします。改めてこれからよろしくお願いします。それ言っちゃうの？それ言っちゃうの？僕が言うと思ってたのに、それ。そんな、え、そんな、なんかそんなことしないよ。いや、今日ね、伝えたかったの、その2人で話した時に誕生日ぐらいに付き合おうみたいな話だから、今日告白しようかなと思って、今日告白しようかなって、今日告白しようと思ってたの。結構先に言われちゃった。あー、かわいい。この写真大好き。バトルだってない。告白はバトルなの？初めて聞いたんだけど、このワード。やばい、幸せすぎて真相かも。これからよろしくお願いします。いや、でもこれが幸せの絶頂にならないようになるわけないんだけど、2人で人生を
歩んでいこうかな。告白、結婚したいと思ってるよ。何で聞いても負けないからね。それは負けないからね。だケーキ食べようよ。ハグ。綺麗、こんなに綺麗な、初めてかも。嬉しいですね、これ。え、なになに、何してんの？あといないよ。沖縄に来てまでハト取るの？結構大胆な格好してたんで。うわ、すごいじゃん、いっぱいいる。わ、溶けてる、やばいやばいやばい。音がしてるってことでしょ。ブルーシールアイスです。チーズケーキとチンスコーでした。はい、どう？うん、怖っ、目引っ張ってる。こう見てくるっていうことはやっぱり親子なんで見てくるんじゃないでしょうかね。何だよ、見えてるのか。おー、びっくりした。これ、なんで、どこで。じゃあね。